番飛行。おはようございます、よろしくお願いします。これでいきますよ。じゃん、26番微妙なとこ来た。おはようございます、黒バラ軍団の小太郎です。さあ始まりました、ニコスロで勝負だぜリターンズ、というわけでニコニコ御殿山店さんにて収録させていただきます。今までね、ジロー君、タクさん、リノさんとやってきたわけですけども、まあ、引き続きね、バトンを次は僕ということでね、まずはリノさんの VTR があるということなんで、ちょっと早速ね、見てみたいと思います。めっちゃ寒いんでね、小太郎さん2月でしょ、収録。小太郎さん収録2月、めっちゃ寒いよ、頑張って。分かってるわ、頑張ってね。とりあえずめっちゃ来てるわ、ヒートテック2島で構成されてる機種、まあ3台3台だったりとかっていう片島がオールになりやすいかもしれないんで、もしかしたらそういう化け物語とか、マドカマギカとか狙ってみるのはありなんじゃないかな、うん、あ、向かい合わせになっている機種で片側がオールあるかもしれへんということですね。あとバラエティですねは、まあ、単品っていうよりはもしかしたら並びで数台入ってる方が可能性があるんじゃないかなと思いますんで、何台かで出玉が出てたりとか、はい、初当たりが多かったらその隣とか、はい、空いてればちょっと果敢に攻めてみるのもありかなと思いました。こんな感じです、頑張れ小太郎うるさい、頑張れ小太郎ってない。もう一回見よう、もう一回見よう。はい、見ました。リノさんどうも、なかなか曖昧なコメントありがとうございました。ちょっとね、具体的に分かりにくかったよね。だからちょっとリセット傾向とかも分からないですし、だからこっちとこっちで構成されて向かい合わせの機種結構あるんですよ、 2列くらいあるんで、まあ、だからとりあえずその中から、まあ、リセット分かりやすい機種から攻めていこうと。で番号がまあ26番なんで、まあ、ある程度は何でも取れんのかなとは思ってるので、まずはゴッドイーター、まあ、ガックン聞くかどうか分かんないですけども、まあ、前兆ゲーム数とか見てたらまあある程度分かってくると思うんで、まあ、ちょっとそのあたりを攻めつつ、まあ、バラエティーコーナーも強いかもしれないということなんで、まあ、その辺も気にしつつということで、あとはねお客様が、前のお客様がどの辺に行くのかとかもしっかり見ながらね、少しでも傾向をねリノさん以上につかめるように、僕黒場で最後、今回ラストということなんで、少しでもね、お伝えできるように頑張っていきたいと思います。じゃあそれじゃあ行きましょう。ちょ、汚れてるんですけど、つなぎ。しかもリノさんの後ちょっと匂うね。この辺ちょっと臭いんですよ。おはようございます。よろしくお願いします。とも天聖窓まぎあたりに人は結構集まるんですね。リノさんが言ってたのはこういう構成の機種、まあ、こちら側に化け物語3台あって、こっち側にも3台ある、このうちの片島がオールあるんじゃないかなという予想なんで、予想みたいなんで、だからそれにこの島でいうと該当するのはゴッドイーターなんですよね。完全にしてないですよね。2台目してない、だから出目変わってるんですかね、もしかしたらその可能性が高いかもしれないです。はい、これもガックなし、面白いなしですね、していない。
じゃあ4ゲームちょっと引いてしまったんでちょっと回しましょうか。ちょっと一旦置いて見に行きます。ガックンしてなかったように見えたんですけど、そのまま打ち続けられてるんで、でね、変わってない、変わってないじゃない、変わってる可能性がありますね。これオアシスが1枚掛けになってるんですね。ということは多分、まあ、リセットしたしてるにしろ1枚手入れして回してるんじゃないかなという可能性の方が、まあ、高いかなと思いますね。で今ホール内の状況一通り見てたんですけども、まあ、おそらく出目は対策されて変わってると思います。ただ、まあ前兆のゲーム数などを見てると、まあ、リセットされてる台も見受けられると、まあ、ただまだあまり把握できてない状況なんで、まあ、今後慎重に、まあ、リセットが多いのか据え置きが多いのかっていうのを、まあ、見ていこうと思います。で、まあ、リオさんが言ってたこちら側こちら側に分かれている島が、まあ、こことここあるんですけど、ちょっとこちらが化けある化け物語がある島はちょっと今だまだあまりお客さん座っていないので、まあ、逆にこちら側がかなり稼働率がもうすでに高いんで、まあ、ちょまだ若干空き台もあるんで化け物語まず少し打って、まあ、当たらなかったらちょっとこちら側の島、まあ、転生ともそして窓巻きあたりそのあたり攻めていこうかなと思います。うわっはっはっマジっすか。9ゲーム強チャンスでいきました。はい、ハッピータイムいきます。あらちょっと向こう側の島もう結構お客さん突き出してるんでちょっと早めに回していきます。ここでバイバイチャンス。左右左、うん、まあ左手玉増えてくれるのは嬉しいんですけど、ちょっと今時間との戦いでもあるんですよね。埋まっちゃったら次動けなくなる可能性もあるんで、あー終わりか、終わりました。合計5枚かける6枚ですね。もう限界だ。30枚は乗せです。左の、うん、左、うん、ヒールロック、うん、いったです。右、うん、はい、このハッピータイムはトータル71ゲーム200枚でした。残念でした。まあ、ちょっと広角回したいんですけど、ちょっと隣の島の様子見に行きます。あの間際もうやっぱ満席になりましたね。あ、転生はまだちょいちょい空いてる。あ、まだちょっとまだいけそうなんで方角分だけ回しましょう。はい、この台は50ゲーム回したとこでやめて移動します。はい、この北斗の拳転生の場なんですけども、まだ朝一状態で1ゲームも回されていない台です。で、まあ、この島には窓マギそして転生ともと、まあ、あるんですけども、窓マギはもう満席でともに関しては、まあ、リセットがまだ見えていない状況なんで、ちょっと攻めるにはリスクあるかなと。据え置き打ってたらきついんで、なので、まあ、前兆でも分かるまず転生から打っていこうかなと思います。じゃあ打っていきます。本来もバックスプーンはしなかったですね。これ前兆来てますね。前兆来てるんで、まあリセットの可能性がだいぶ高くなります。ただ番長とかに関しては結構朝一から研修入ってる台少なく、やめられてもうすでにやめられてる台が数台あるんで、
だから前代リセットではないと思うんですよね。83はベスト8点です。あら定めの時ですね。あ、ここで定め入るっていうことはこの台に関しては、まあ、前日 AT51 ゲームとかやめられてたら分かんないですけども、あ、ほぼほぼリセットかなと思います。これはベルリックで105円、105アベスで8点です。当たるんちゃいますか。はい、いただきました。とりあえず早かったですね、108ゲーム108アベスで確定です。まあ、化け物語から持ってきた出玉、まあ、飲まれてしまって追加投資してるんで総投資が3本ですね。まあとりあえず良かったですね。オーラの色黄色で1回目の投資にできます。勝負玉4個で1回目の真剣勝負です。これ一発で決めどころ頼むで、ケンちゃん。よっしゃー、一発で勝負玉残り3個で2セット目です。勝負玉6個で2回目の真剣勝負です。あかん、もうちょっと頑張ってほしい、もうちょっと出玉作りたい。ラスト1、あー微妙、あーこれダメですね。あーでもちょっといけますね。おっしゃ、危ない、危なかったですけど残り0で3セット目です。勝負玉1個です。頼む一発、いや左手でいこう。ああ終わった、はい、この投信円は3セット386枚でした。まあ、この台はリセットと仮定してなので一発目は、まあ、サンプル外といいますか、まあ、モード比率振り分け設定さないんで、まあもう北斗の拳転生皆さん打たれてる方もうめちゃくちゃ多いんで今更っていうのがありますけど、まあ、設定判別用としては、まあ、モード移行率ですよね。主にはやっぱ高設定ほどモード B 比率が高くなると、でまあ、あとはサブ的要素になってきますけど、まあ、追加解除であったり、まあ、弱点確率とかもありますけどね、まあ、あとは確定率とかもあるんでその辺を、まあ、見ていこうかなというところですね。ラストで、あー強セリ、あーわー黄色カットイン、ラスト1ゲームで揃えとこう、絶対揃えよう。